こんにちは、レブ前橋の大輝です。田中仁です。キッチです。福さんです。ゴヘンプからデニムのショートパンツが3型入荷してきました。はい、来ましたね。全部来ました。全部同じ生地なので、どれを買おうか迷っちゃうかなと思って。迷っちゃいます。はい、ちょっと一気にこう比べたりしてみようかなと思ってます。はい、まずじゃあ概要。はい、ゴヘンプのデニムショート3型について。1、使用されているデニム生地について。2、それぞれのモデルの特徴と自分に合ったモデルの選び方。3、どうやって合わせるか。この3つでちょっとやっていこうと思います。はい、はい、まず1ですね。はい、使用しているデニム生地について。はい、これはまあヘンプ 10%、うん、コットン 90% のデニム生地ですね。はい、おお、なんか通年で出てるオーバーオールとかスリムリブとか、なんかそこら辺とベンダーリブとか同じ生地ですね。厚さでいうと 11.5 オンスって言ってたかな。でもまあ結構しっかりしたデニムなんだけど、履き込むと表情が出てくるようなデニムですね。丈夫なデニムツートで、でデニムなんだけどヘンプがちょっと入ってるから、はい、なんかこう色の落ち方がコットン 100% のとまたちょっと違うんですよね。はい、ちょっとこうネップ感が出てきたりとか、あ、なるほど、なんかこうザラつき感が出てきたりとか、いい風合いに落ちますね。そういうデニムですね。はい、2、それぞれのモデルの特徴と自分に合ったモデルの選び方。今回なんですけど、モデルが同じ生地で3型出てます。はい、1つがベンダーチルショーツ、とこれがヘンプベーシックユーティリティショーツ、で聞いてたのが、はい、ハイエクスプローラーショーツ、この3型ですね。ハイエクスプローラーか。まあ、全部こう長いのでも展開されてるやつなんですけど、それのショート竹のね、竹バージョンですね。はい、今みんな3人がそれぞれ違うモデルを履いてるんですけど、はい、ベンダーチルショーツが田中仁、はい、ワンウォッシュの、ワンウォッシュ、みんなワンウォッシュよね。はい、多分画面で見るとさ、本当に違いが分かんない。分かりづらい。分かんないね。で僕のが、ハイエクスプローラーショーツ、で聞いてるのがヘンプベーシックユーティリティショーツですね。S サイズ。それぞれの特徴を言ってみます。エクスプローラーショーツはこの左右それぞれが3つずつポケットがあるような形。じゃあ誰かいきます。ここと、こことここの3つ、で全部がこう重ならないようについてるので、ここを荷物でパンパンにしても膨らみが分かりにくいような作り。あとこのサイドがこのポケットに沿ってのステッチが見えるようになってるんで、ちょっとこう個性のあるラインが出てくるタイプですね。ベンダーは、まあ、ゴーヘンプで昔からやってるんで、ゴーヘンプといえばの形ですね。だこの前から後ろまでつながった一つのポケット、でその中にもう一つポケットがある、でここは今回ないです。なんか通常のベンダーだとここもあって30-30になるんだけど、多分重くなっちゃうからかな。そこそこ、今回は20が左右、でここに1個カラビナがついて、フロントも紐、そうですね、これだけ紐で、で、まあ、外でも中でも縛れるやつ出せる。似合うね。いいっすね。ベンダー。ベンダー。チルはどこら辺がチル？これ？これじゃないのかな。これなんか最初にベンダーチルって出てきた時、このリッチがそのまんま踏襲してるんじゃない？はいはい。はい、昔のベンダーショーツよりちっちゃい？あ、大きい大きい。大きい作りとか持ってたじゃない？ベンダーショーツありましたね。ベンダーショーツなんかもっと短かった。もっと短かったのか。だから結構あれを持ってる人、昔からのゴーヘンプファンの人持ってる人多いので、ちょっとそれより幅も広いのかな。もしかして。じゃあウエストがイージーだし。前のは違った。イージーなのがチルなんじゃない？チルってる感じ。チルってる感じ。チルってる。
あとは、はい、ヘンプベーシックユーティリティ、はい、これが一番すごいシンプルな、うん、特徴がないのが特徴みたいな、うん、ヘンプデニムを味わいながら、うん、そんなに特徴がない、うん、あとジャムシュワッツとこれもこれ、うん、同じもしかして、うん、ジャムシュワッツとフロントのポケットが違うかな、あ、ポケットか、多分全然違う、全然違う、うん、あとなんか似てるんね、やっぱあるか、パーツのあれ、これの長いやつの短いパーツ、うんうん、そうそうそう、ポケットの形とあとここの作り、そう、そうか、だからそうそうそう、そうあ、これもで、ベルトループがあってって、だからベルトループ、これベルトループじゃん、うん、ないことこれあれカラビナ用、うん、ああ、そうね、これはここのポケットが左右に一つずつと後ろに一つ、これは全部で4つかな、ポケットがある結構スタンダードな見た目のデニムショーツ、うんうんうん、すごいシンプルですね、シンプル、はい、これ好きな人好きかもね、この形、ね、丈が、まあ、形かシルエット、うん、ちょっとねデニム出てないもんね、こっちね、うん、そうですね、うんうん、でもこれみたいに広がってないんですよ、ね、うん、あ、そっか、それよりはちょっと、うん、こっちの方がなんか広がってるかな、そう、ね、どうでしょう、若干こっちの方が好きです、うん、なんかね、そうね、うん、確か履いた時こっちの方が広がってる感あるよね、うんうんうん、あ、こっちの方がちょっと、うんうん、太いけど少しテーパーがかってるというか、うん、まあ、縦が一番短いですね、うん、3つの3型の中では非常に涼しくて、あ、そっか、こう吊るしてあるとね、確かに、うんうん、さて、はい、はい、3型ありますけど、はい、どう選べばいいのかなと、はい、あ、なるほど、よく聞かれました、はい、もうすでにね、結構ね、ネットでもご好評いただいてるんですけど、そうですね、小野塚君、これ一体何が違うんだと、はい、言われました、はい、坂田さんに坂田さんに言われたんですけど、さてどう答えたっていうね、一番ゴーヘンプ感を出したかったら、うん、こっちですね、ベンダーチルショーツ、うん、はい、なるほど、ベンダーチルはもうこのゴーヘンプでずっとやってきたこのベンダーポケットが見えるんで、うん、まあ、ゴーヘンプらしい、うん、パッと見たら分かる、いいで、ね、うん、でこっちハイエクスプローラーはニュースタンダードみたいな、うん、結構新しく出てきたんだけど、これもまたゴーヘンプっぽいやつになっていくのかなと、うん、で実際荷物いっぱい持つ人はこれが一番実用性で考えると実用的かなと、はい、こう重ならないしね、はい、で、あんまりこう合変譜感とかこう、うん、アクティブ感を出したくない人はこれなのか、うん、シンプルでシンプルに変譜デニムの気持ちよさと、うん、あとこうコーディネート邪魔しないぐらいのショーツ、すごいシンプルっていう位置づけかな、なるほど、そうですね、だからトップスをこう派手なプリントティーとか、うん、そういうの持ってくるんだったらこれが一番いいのかな、うんうん、合わせやすいですかね、うん、癖がないっていうのが良さっていうと、ムジティーとかで合わせるんだったらこれが、あ、これかこれ、うん、ベンダーかハイエクスプローラーだと、うん、そうですね、ショーツ自体がアクセントになってくるのがいいのかな、うんうん、サイズ感もそんなに変わらないです、うんうん、変わらないと思う、そうですね、うん、好みですって言っちゃうとあれですけど、みんな 30? なんかね、これは S、 あ、S か、これはそう、30、ベンダーチルは30、うん、ユーティティは感じ的に30ぐらいの感じなんですよ、 S で、そうですね、 S が30ぐらい、うん、そういう感じですよね、はい、はい、うん、はい、今回はそれぞれ違うんで、うん、ちょっと合わせ方をさらっと各スタッフの見ておこうかな、はい、はいはいはい、これとかはもうかなりシンプルなね、ベーシックユーティリティショーツ、シンプルなやつなんで、こうシャツとか合わせてもらってもかなり大人っぽくまとまりますね、これ大人っぽいですね、大人っぽいまとまってる、まあ上が8分でちょっとすっきりしてるし、足元はサンダル、この靴下サンダルなのね、大人はいい感じ、はい、これはベンダー、ベンダー、ベンダー、これ上は何だこれ、これ七分の T シャツ、スウェットっぽいけど、うん、T シャツみたいな、うん、七分 T でも、うん、
OK かな。うん、OK ですね。チブティーでもいいし。上は無地で、うんまあ、今回だと、ね、こうワインレッドだけど、うんまあ、かなり上シンプルなんだけど、うん、ここでこうアクセントになると、うん、ベンダーかわいいね、うんうん、ベンダーいいね、なんか、うんうんいいっすね、ここにこうボリュームがあって愛嬌がある、うん、そうですね、愛嬌ありますね、うん、愛嬌がある形が、うんうんうん、ベンダーチルショーツ、ベンダー愛嬌のベンダー、うん、愛嬌のベンダー、はい、いいこと言っていただきましたね愛嬌のベンダーね、うん、そうですね、はい、で、サンダルね、うん、サンダルでランスにしてで、サングラスもかけちゃう、そうそう、サングラスで帽子はいつもの、うんうんうん、いい感じ、うん、なんか夏で福さんはユーズド、ユーズド、うん、ユーズドのエクスプローラーショーツ、うんうんうん、なんか爽やか、爽やか色が、うん、今日はねちょっとね少年、うん、テーマ、うん、あなんかユーズド、うん、そうそうそう、そういう格好もするんだっていうね、うん、そうそうそう少年だね、うん、少年感、うん、少年感出してね、普段大人っぽい人がこう、うん、こうなんか少し少年っぽい感じで来たらまたそこはね、うん、ギャップがいいですね、うん、そういうのも、はい、この色の合わせいいな、うん、なんか爽やかな、うん、白とワンウォッシュだとさ、またちょっと全然違う、うんうん、違うですね、パルメユーズドの感じと、うん、ちょっと水色、水色、そうだね、まあ、グラデーションなのかな、で、そうなるね、この白サンダルで、白サンダル、あいいですねサイズは、サイズはね、下が、これは SML のやつか、うん、L です、L です、ね、うん、なんか34と同じってことか、普段だったら自分だったら M 履いてるかな、うん、結構いけんだよな、うん、L、L までか、うん、うん、そうですね、もう履いたらね、別に、うんうん、お尻側もそんな余ってないじゃん、そうそうそう、うん、ちょうどいいですね、大丈夫です、あ、いいっすね、意外といい感じ、そんなにこれか爽やか、あ、そうね、いいな、そのエクスプローラー、エクスプローラー、エクスプローラー、エクスプローラーって何でしょう、探求者、探求ですね、はい、だからブーツです、うん、なるほど、ブーツなんでね、それでね、いいですね、それでね、はいはい、それでブーツ、あ、いいですね、ブーツ合わせもいいね、そう、結構ね、去年ぐらいから俺この感じ好きで、おーおーおー、ブーツにラインソックスね、ラインソックスね、履いてるね、ラインソックスいいね、で、ショーツでね、うん、なんか、一昨年ぐらいまではさ、絶対ないわと思ってたの、あ、うん、靴下出してとか、しかも線が入ってるんですよ、ね、前はね、なんかね、なんかね、去年あたりから急に好きになったな、これ、いいですね、うん、あ、クラフトとかって何、はい、めっちゃ合うんだね、ね、間とかもさ、いろいろ合わせてたけどさ、ね、マックルのとかほってりしてるから、うん、形、存在感もちょっとありつつ、うん、邪魔はしないですもんね、ね、うん、ごつくないから、ソールとかがね、そうだな、尖ってるのどっちが合うんですかね尖ってるのは絶対嫌だもんね、うん、なんかね、うん、結構ここ2、3日ウィリアムレーンなんかこういう使い込んだ感じにしたくて、うん、なかなかまだね、あ、履いてほしい、そういうことだね、なんかね、最近はこういうのあるとかさ、ある、履いてるなと思った、そう、大輝さんのがね、かっこよかったんでちょっとね、こういう感じで俺も育てちゃおうかなって、ね、ショートウィリアムレッツ、まあ、高いけど、まあ、ずっと履けるかな、うん、いやー、いいですね、で、トップスはね、パーカーで、うん、まあ、これ薄手の生地のパーカーなんで、ね、軽い感じだこれね、うん、そうですね、春、冒険者、冒険者、はい、春冒険者いいですね、非常にこんな感じですね、はい、ちょっとでも参考になったら嬉しいです、はい、あとコメントもね、いただいて、はい、すげえ嬉しいです、いつもありがとうございます、ありがとうございます、コメントとあとグッドボタン、はい、あ、そう、ウィリアム・レノン持ってる方はこの時点でグッドボタン、あ、おっしゃる、ね、ラインソックス合わせしてるよって方もこの時点でグッドボタン、はい、そういう感じですね、そうですね、あと首切りレザー持ってる人もグッドボタン、グッドボタンお願いします、順回やります、お願いします、そういう感じです、よろしくお願いします。